奈良県警察学校で今日、初任科長期課程の卒業式が行われ、卒業生は警察官としての第一歩を踏み出しました。今回卒業を迎えたのは、去年4月警察官として採用された27人です。およそ10ヶ月にわたり法律や武道など警察官に求められる基礎教育を受けてきました。式では初めに警察学校の上土井義和校長が代表の阿部大樹さんに卒業証書を手渡しました。その後、一人一人の配属先が発表されると、はいという大きな返事が会場に響きました。そして、大橋和夫警察本部長が、ウィズコロナの時代で社会情勢が大きく変化している。仕事で判断に迷うこともあるだろうが、失敗を恐れず挑戦してほしいとエールを送り、卒業生代表の阿部大樹さんが訓練を振り返り、誓いの言葉を述べました。警察官として、常に、求められる。どんな困難にも屈しない強い心を根付かせることができたと。卒業生は今日付で県内の警察署に赴任し、地域の治安維持に努めるということです。